ライモンチャンネルだもん。ライチャー、ライモンだもん。今日もよろしくだもん。来てくれてありがとうだもん。今日は多分前回の動画が出てると思うもんが、セブンイレブンで爆買いしたお弁当たちのレビューの続きをしていこうと思うんだもん。今日まず紹介するのは炭火焼き豚丼。税抜き580円だもん。見た目ものすごくうまそうだったもん。だから衝動買いしてしまったもん。見た目はがっつりめだもん。ただ蓋開けてみると思ったよりお米が少なかったもん。お肉の量は多かったような気がするもん。かさ増ししているように見えるけど中身はそうでもない量だったもん。お肉の量はそれなりだったから満足だったもん。これが物足りないと思った人はおにぎりを買ったりすると思うんだもん。気づいちゃったんだもん。これはセブンイレブンの戦略かもしれないもん。なるほど。おにぎりとこのお弁当を買うことでプラス効果があるもん。こすい商売してるもん。まんまと作戦に引っかかってしまったもん。やるもん。やるなだもん。ただ中身については買って損はな、壁が落ちてきたもん。もう一回言うもん。中身については買って損はなかったもん。クオリティがなかなかの高さだったもん。ライモン普段からバーベキューとか結構好きだもん。だからお肉とかも焼くのにこだわりがあるもん。そのライモンから言わせるとお肉はかなり美味しかったもん。再現度が高かったもん。炭火焼きとしての。炭火で焼いた時の絶妙な炭とお肉の味の加減がね、絶妙な加減が表現されてるもん。再現度が高いから食べててすごく美味しかったもん。ただライモン重要なミスを犯してしまったもん。このお肉が単体で美味しかったせいで一緒についてきてたタレを使うのを忘れてしまってたもん。痛恨のミスだもん。みんなは忘れないようにするんだもん。多分タレも美味しいもん。素直に高評価だもん。次行くもん。次に食べたのがチャーシュー6枚のせ冷やし醤油ラーメン。税抜き530円だもん。なかなかに見た目ボリューミーな大きさだったもん。中身も開いてみるとなかなかボリューミーだったもん。ただライモンこれ食べてみてライモンの個人的な感想になるもんが、この商品はちょっとまずいもん。まずいもん。ライモンが子供舌なせいかもしれないもん。まずチャーシューがまずいもん。なんというか薄っぺらい味がしたもん。薄っぺらい味な上にちょっと苦味のような、渋みのような、渋みはないか。苦味だもんな。苦味、薄い苦味と味の薄さを感じたもん。薄っぺらい味だったもん。続けて食べようとは思えなかったもん。何よりこのチャーシューと麺を一緒に食べてもあんまり美味しいと合わないと思ったもん。チャーシューと麺とスープがそれぞれ自己主張していてあんまり美味しいと思わなかったもん。単体だとチャーシューはまずかったもん。一番うまかったのはネギだもん。ネギは絶対もっと増やすべきだもん。ものすごく助かったもん。食べるのに。あとはスープの方向性は悪くないとは思ったもん。ただ醤油ラーメン冷やすと思ってたよりも美味しくなかったもん。やっぱりラーメンは熱々に限るのかと思ったもんが、他のラーメンは別にそこまでまずいと思わなかったもん。だから何かしら他に原因があるはずだもん。この冷やし醤油ラーメン、冷やした時の味の改善を求めるだもん。スープの方向性は悪くないと思うもんが、やっぱり合わないもん。特にチャーシューが。ネギは美味しかったもん。やっぱり醤油だと難しいもんね。やっぱり醤油ラーメンは熱々に限るかもしれないもん。チャレンジ精神だけは褒めたたえるもん。よくやったもん。あとはそうもんね。言えることとすれば、ネギは増やすべきだもん。ネギは特別うまかったもん。それだけだもん。
今日はこのぐらいにしとくんだもん。別に最後に食べたこれのせいとかそういうわけじゃないもん。食欲がね、食べ過ぎてなくなったからここまでにするだけだもん。今日も見てくれてありがとうだもん。また次回も他にまだ買ったものいっぱいあるからそのレビューをしていくんだもん。よかったら見てほしいんだもん。おつもー。